回のタイトルは、カルダの強気相場が到来、楽観的になる6つの重要な理由です。ぜひ最後までお付き合いください。カルダのエイダは現在の暗号通貨市場で最も注目される通貨の一つです。しかしエイダのチャートは非常に大きく変動しており、強気派として注目を集めるには物議を醸しています。この動画ではエイダの強気派が主張する6つの具体的な理由を解説します。 1. マクロ経済的要因。エイダは世界的な経済状況に依存するマクロ資産です。エイダの最大供給量は450億枚で、ビットコインの2100万枚と比べてはるかに多いです。また他の通貨ではインフレ率が高かったり、金融政策が突然変更されたりすることがあります。 2. ガバナンス。エイダは他のプロジェクトとは異なるガバナンス機構を持っています。世界最大の DAO であるエイダでは、ユーザーがプロジェクトの意思決定に参加することができます。また2021年に SEC がデジタル商品を定義したことで、エイダは規制当局の承認を得て、投資機関による投資への道が開かれました。 3. ディファイとスケーリング。エイダはディファイ、分散型金融とスケーリングに重点を置いています。ゼロ知識証明やハイドラなどの技術により、エイダのスケーラビリティは大幅に向上します。またイーサリアムなど他のブロックチェーンとの相互運用性も強化されています。 4. エコシステムの成長。エイダのエコシステムには AI、 テレコム、ゲーム、音楽、セキュリティなど様々な業界のプロジェクトが含まれています。これらのプロジェクトは投資家を呼び込む可能性を秘めています。エイダは安全で分散化されたブロックチェーン上で構築されているため、プロジェクトが停止されるリスクが低くなります。5. 取引所への上場。エイダはコインベースなどの大手取引所に上場していないことにより批判されています。しかし取引所への上場はエイダの価格上昇につながる可能性があります。またエイダではステーブルコインの導入も予定されており、これによりエイダの用途が拡大します。 6. 分散化の時代。エイダはコミュニティによって所有運営されるブロックチェーンを目指しています。この分散化はエイダの長期的な成長に重要な役割を果たします。エイダの価格は現在、前回のサイクルでこの時点に差し掛かった時と同様の領域で取引されています。結論、エイダの強気派は上記6つの理由に基づいて強気な見方をしています。ただし暗号通貨市場は常にリスクを伴うことに注意することが重要です。エイダのチャートは依然として大きく変動する可能性があります。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録・高評価をお願いいたします。